うるさい。皆さん、お久しぶりでーす。うるせー。いやー皆さん長らくお待たせいたしました。お待たせいたしました。本当はワールドオブタンクスの動画で再開したかったのですが、ウォーサンダーに日本陸軍ツリーが来るということなので、日本陸軍予想ツリーを早いうちに作っておかないとと思いまして、まあ、予想というか希望というか、わら、というわけで、今回はウォーサンダーの日本陸軍ツリー予想です。頑張って作ったので最後まで見てくれると嬉しいです。わら。それでは、どうぞ。とりあえず、戦車を並べてみました。ランクとかはもはや設定しないです。ウォーサンダーに実装される基準が確か、試作して動いたかどうかだった気がするので、計画で終わったものは含まれていません。お医者は試作で車体だけ動いてひどい結果でしたが、まああったらいいなぁみたいな、わら。で、一応こいつら全部紹介します。じゃあ軽戦車から？そうだね。軽戦車から紹介するぜ。最初は旧五式軽戦車覇号？この戦車は旧二式重装甲車の後継車として開発されました。採用年は1935年、重量は 6.7 トン。初期型の武装は旧四式37ミリ戦車砲。これは、初速600メートル毎秒、300メートルから25ミリの均質圧延鋼板が貫徹できた。後期型の主砲は旧8式37ミリ戦車砲で、初速は700メートル毎秒、距離500メートルで同目標を貫通できた。弾薬は鉄鋼弾と榴弾のみ、装甲は大体12ミリで後面は8ミリ、上面と底面は6ミリ。アメリカの M3 軽戦車の前では力不足であった。お次は、旧8式軽戦車ケニ。ケニは旧5式軽戦車の後継として、1939年に開発された。ただ、旧5式軽戦車の評価が高かったことから、実際に生産に入ったのは1942年になってから。主武装は100式37ミリ戦車砲で、初速は700メートル毎秒、貫徹能力は不明。ただし、貫徹能力が禁止すると思われる括弧弾薬筒と初速がほぼ同じ、旧4式37ミリ砲の貫徹能力は、旧4式鉄鋼弾を用いて350メートルで30ミリ、800メートルで25ミリ、1000メートルで20ミリであった。また、一式鉄鋼弾に相当する姿勢弾による試験では、200メートルで第一種防弾鋼板を49ミリ、第二種防弾鋼板を28ミリ、500メートルで41ミリ、24ミリ、1000メートルで31ミリ、16ミリとなっている。お次は二式軽戦車ケト。なんか Google で検索してもいい画像出てこなかったから、プラモデルのとかになるぜ。最大走行圧波16ミリ、最大速度は50キロ。重量は 7.2 トン。旧8式軽戦車を空挺部隊用に改良したもの。改良点は、車体局面部の平面化と砲塔形状の変更。また、主砲も一式37ミリ戦車砲に換装され、初速が向上した。一式37ミリ戦車砲の貫徹能力は、200メートルで55ミリ、括弧第一種防弾鋼板、32ミリ、括弧第二種防弾鋼板、500メートルで46ミリ、27ミリ、1000メートルで34ミリ、21ミリ、1500メートルで26ミリ、16ミリ。合計で29両、または37両生産されたが本土決戦用に温存され活躍の場はなかった。次は3式軽戦車ケリ。なんか、実際の車両の写真がないんだぜ。この戦車は、旧5式軽戦車の車体、砲塔はそのままで、主砲を地下と同じ旧7式5センチ7戦車砲に換装したもの。実物は完成したけど、砲塔内が狭すぎて人が入れないレベルだったので没に。実装される見込みは少ないかな。お次は、4式軽戦車ケヌ。この車両は、旧7式中戦車の砲塔に旧5式軽戦車の車体を組み合わせたもの。地下の砲塔に合わせて旧5式軽戦車の砲塔リングが 1350mm に拡張された。主砲は地下と同じ旧7式 5cm7 戦車砲。なお最大走行圧は 12mm。最大速度は 40km。次は5式軽戦車ケホ。日本最後の軽戦車です。この画像は想像図です。というのも、ケホは試作が完成していましたが、戦後資料が燃やされ、写真も残っていないというありさまだからです。主砲は姿勢47ミリ単戦車砲で、初速740メートル毎秒、後傾斜回マイナス15からプラス20度、左右10度。この主砲は、姿勢5式47ミリ自走砲ホルにも搭載が予定されていた。最大走行圧は20ミリ、最大速度は50キロ。重量10トン。これで軽戦車編は終わりです。続きまして、中戦車編です。途中から MBT だけど、わら。まずは8、9式中戦車甲型、オツ型です。ハッキュンとして有名な戦車。この写真は陸上自衛隊武器学校のハッキュンオツ型です。
なんか甲型前期、甲型後期、乙型前期、乙型後期ってややこしいぜ。ウィキペディアによると甲型はガソリンエンジン、乙型はディーゼルエンジンらしいよ。先日、ウォーサンダーがビジュアルを公開してましたね。おお、これは、甲型らしいです。甲型前期かな？でも機関銃の一逆じゃない？まあいいや。これが甲型前期じゃ。89式前型に共通して、四方は90式5センチ7戦車砲。初速350メートル毎秒。甲型後期型の正面。乙型の後ろ。前期型と後期型は車体形状が違うらしいけど、正面の違いしかわからなかったぜ。次は姿勢中戦車地に。この戦車は97式中戦車の座をかけたキハとの競争試作車両でトルクはキハに劣っていた。重量はキハ15トンに対し、地には 9.8 トン。実写写真、四方はキハと一緒かな？キハとの競争に敗れ、量産には至らなかった子。以上、そしてお次は勝者の方。みんな大好きキハタン。これはウォーサンダーの画像。1938年から1944年までに2123両が生産されたベストセラー。国会議事堂前を一致破綻。最大走行圧は25ミリ、四方は97式5センチ7戦車砲。この四方は90式5センチ7戦車砲の改良型だけど、貫通力向上は考慮されなかった。このため、ノモンハン事件で対戦車能力の向上を求める声が上がり、同事件で活躍した対戦車砲、94式37ミリ戦車砲が相応の戦果を上げたため、口径を減らしても貫通力の向上を意図して、一式47ミリ戦車砲として正式化された。そして、この砲を搭載したキハが、97式中戦車界です。この飛砲と性能が近い、一式機動47ミリ砲は一式鉄鋼弾括弧 APHE を用いた試験で、1000メートルで50ミリ、括弧第1種防弾鋼板、30ミリ、括弧第2種防弾鋼板、500メートルで65ミリ、40ミリ、200メートルで65ミリ、50ミリを貫通した。また、姿勢鉄鋼弾であるタングステン鋼のみ系弾括弧後の特鋼弾の元になったと言われる。を用いた試験では、200メートルで80ミリ、括弧第1種防弾鋼板、55ミリ、括弧第2種防弾鋼板、500メートルで70ミリ、45ミリ。なお、試験時はすべて90度からの射撃です。新砲と撃破は初陣で、M3 系戦車3両を撃破しています。次は、一式中戦車騎兵です。騎兵は、騎破会とは別に、一式47ミリ戦車砲専用の車両として開発された。一式中戦車は、車体の接合方式が溶接になり衝撃に強くなったとともに、前面の装甲を厚くして、最大装甲圧波50ミリとなった。また、統制型100式空冷 V 型12気筒ディーゼルエンジンを用いて機動力の低下を抑えている。でも、太平洋戦争開戦によって、予算が艦艇や航空機につぎ込まれたために、本格的な生産は太平洋戦争が絶望的になった時からで、量産と実戦配備が始まったのは1944年になってからでした。次は、三式中戦車チム。ああ、この写真かっこいいよ。いいよ。一式47ミリ戦車砲の火力不足を痛感した陸軍は、新型戦車を開発することを決めました。新型戦車開発はすでに、4式地と5式地理の開発が始まっていたけど、車体も飛砲も全く新しいものであったから開発途上であり、現状であるものを有用して作り出されたのが3式中戦車チムです。飛砲は3式7センチ半戦車砲2型で、初速は668メートル毎秒、走行貫徹能力は通常の一式鉄鋼弾を使用して1000メートルで約70ミリ、500メートルで約80ミリ。また、特攻を用いた場合1000メートルで約85ミリ、500メートルで約100ミリだった。画像はまたもやウォーサンダーのビジュアルです。なんか色おかしくね。最大速度は 38.8 キロ、重量 18.8 トン。エンジンはディーゼルで燃料が被弾しても炎上しにくい特性を持った。チムは土浦駐屯地武器学校に現存してるんだぜ。また、今までの戦車砲とは違い、命中精度が非常に良く、1945年3月9日に富士演習場で行われた試験では、距離3000メートルから畳1枚分の面積を目標にし、初弾を命中させた。なお、本土決戦用に温存されて、実戦はしなかった。はい、次。4式中戦車キトです。この戦車は1941年から、列強各国の中戦車と同程度の基準で製作されることが決定され、開発が開始されました。その後、開発途中で57ミリ砲搭載計画が破棄されて、超方針の75ミリ砲搭載計画が残りました。車体はすべて溶接で、砲塔も鋳造という新しい試みも行われました。重量は約30トン、最大走行圧波75ミリ、最大速度は46キロ。搭載手法は姿勢7センチ半戦車砲超2型、またの名を5式7センチ半戦車砲。
括弧姿勢7センチ半戦車砲強1型はチリに搭載された、半自動装填装置付きの主砲。初速は850メートル毎秒。装甲貫徹能力は、中高版括弧圧炎合金鋼板より 20-25% 耐弾性能に劣る、を用いた場合命中角90度で、100メートルで200ミリ、400メートルで180ミリ、600メートルで160ミリを貫通できた。また、一式鉄鋼弾で MK4 歩兵戦車チャーチルの砲塔全面100ミリを、1500メートルから命中角90度で貫通できた。この主砲は、後述のナト車と弾薬が共用で、一式鉄鋼弾、四式榴弾が予定された。四式鉄鋼弾も存在する。製作された2両のうち、1両はアメリカのメリーランド州にあるアバディーン性能試験場にチリ車と共に送られ、もう1両は浜名湖北の井の花湖に沈められた。さて、皆さん待ちに待ったチリです。最大走行圧75ミリ、最大速度45キロ、重量45トン、乗員5名。主砲は姿勢7センチ半戦車砲強1型。これは半自動装填装置がついてるやつだぜ。この主砲は、半自動装填装置がないだけで人と同じ主砲。チリの車体をベースにする、姿勢新砲戦車候補が計画されていました。また、エンジンを下級機付きの500馬力空冷ディーゼルエンジンに変更したチリ2が計画されていましたが、4式ディーゼルエンジンが試作されただけで計画に終わりました。結局チリは、試作1両が完成した後、米軍に接収されチトと共に、アバディーン性能試験場に送られました。続きまして、61式戦車試作車の STA シリーズです。まず、STA-1。これは1956年12月に完成し、車高を低くするために全長を長くしたものだぜ。材質は普通鋼板、そして、STA-2は車高を高くして、全長を短くしたもの。空冷ディーゼルエンジン、トーションバー、トルクコンバータ動力付き操縦装置などを搭載して、1957年2月に完成した。材質は防御鋼板。エンジンはまだ開発中だったから、三菱の民生用船舶エンジンを有用、改造して搭載した。当初の予定ではこの2両の試作車だけで要求性能を達成、量産準備のための増加試作に入る予定であったが、第一次試作の2両は要求性能に達しなかった。STA-1 の停車高は評価されたものの、砲塔の旋回時に機関室が干渉し、STA-2 の車高が高い方の案が取られた。また、トルクコンバータに関して言えば、もともとスウェーデンの SRM 車性能を導入したが、要求を満たす性能ではなかった。当時の技術では、500馬力超えのディーゼルエンジン出力に見合う戦車用トルクコンバータの開発ノウハウが不足していて、STA-2 では走行装置とトランスミッションは、4式中戦車のものを参考にした、一式に変更されている。その後1年かけて性能試験を行い、第二次試作が決定され STA-3 が1960年1月、STA-4 が1959年11月に完成した。この2両はそれぞれ、新しい方向性帯装置の搭載、エンジン出力の増強、蛍光機関銃弾の増弾、制限重量までの余裕を走行に振り分ける、半自動装填装置の搭載などが行われたが、両者の違いは、STA-3 には防潤付き砲塔機関銃、STA-4 には密閉型砲塔が設けられたことである。二次試作の結果 STA-4 を採択し、それにさらなる改良を加えたものが61式戦車です。ぶっちゃけ STA シリーズに関してはウィキペディアがないから、詳しいことはわからないんだぜ。わら。これは多分 STA-1、いい、じゃあ次。わら。61式戦車です。陸上自衛隊では、2000年には全車引退しています。主砲は61式52口径 90mm ライフル砲、初速 910m/秒、使用弾種は、榴弾 HE、栄光対戦車榴弾ヒート T、栄光非防鉄鋼弾 APCT など、使用弾薬に互換性のある、M47、M48 パットンの 90mmM41 戦車砲と比較した場合、同砲弾で射撃したところ、M41 戦車砲は初速 853m/秒、61式 90mm ライフル砲は初速 910m/秒で、61式 90mm ライフル砲の方が砲威力が高いと思われる。最高速度は45キロ。加速性能は0200メートルが25秒で、この数値は諸外国の第三世代戦車と同等の数値である。出力重量比を考えると、最高速度より加速性能に重点を置いた車両である。総生産台数は560両。次は、STB-1。何これ、わら。これは、STT と言われる雪圧喧嘩装置の試験をする車両です。STT には1967年から、三菱重工が開発した重 ZF ディーゼルエンジン、および MT75 走行変速機が搭載された。
その後、1969年9月に STB-1 と STB-2 の試作2両が完成した。この試作車両は、資金面で妥協なく作ることが可能で、半自動装填機、バックギアに段変速、車長がリモコンで車内から操作する対空機銃など、意欲的な装備が搭載されていたが、量産車では、費用対効果など考慮され、搭載されなかった。その後、コスト低減を重点に置いた二次試作車が1970年4月から1971年12月までに4両作られた。なお、装甲は単純な防弾甲で、これは、当時の日本では複合装甲が開発中であったのと、第二世代戦車は、流線的装甲による被弾軽視と、機動力で被弾そのものを回避するという運用思想であったからだ。そして、1974年に正式化され、1975年から量産が始まったのが、みんな大好き、74式戦車。重量38トン、喧嘩方式はハイドロニューマチックサスペンション、雪圧、最大速度53キロ、エンジンは三菱クーレイ2ストローク V 型重気筒ターボチャージド、ディーゼル、720馬力スラッシュ 2200rpm。主砲は、51口径 105mm ライフル 4L7A1 で、日本製鋼所による英国ロイヤルオードナンス社のライセンス生産です。使用弾は、APDS 装弾筒付き鉄鋼弾と HEP 粘着榴弾で、90年代になってから APFSDS と HEATMP を使うようになった。また、STB-1 にはパッシブ式暗視装置が付いていたが、STB-2 以降はコストの面でアクティブ近赤外線式暗視装置を搭載した。ちなみに赤外線暗視装置は、夜間1500メートル先でも本が読めるほど明るいので、直前に立つと火傷します。わら、これで中戦車は終わりです。次は重戦車行ってみようか。はい、試作91式重戦車です。1931年に開発され、重量18トン、最高速度は25キロ、主砲は初期に57ミリ砲を搭載し、後に 18.2 口径75ミリ砲を搭載しました。でも、生産台数は1両だぜ。最大装甲圧波 20mm で乗員5名、7.62mm 機関銃を2丁装備。それ以外はあんまり詳しいことが書いてないので、次。95式重戦車です。なんか、画像がちっちゃいのばっかりですみません。主砲は94式7センチ戦車砲、副砲に94式 37mm 戦車砲。主砲は主に榴弾を初速350メートル毎秒で撃ち、威力範囲は20メートル。一方副砲は鉄鋼弾を初速583メートル毎秒で撃ち、威力半径は8メートル、最高速度22キロ。最大装甲圧波35ミリ、重量26トン、馬力290馬力、1934年に正式化されたが、これも生産台数わずか4両。はい、皆さんおなじみ100トン戦車とお医者です。まず100トン戦車とはお医者120トンより前、1940年に岩黒大佐が独断で下した。超重戦車開発の極秘命令によって開発された戦車です。1940年に実車が完成し、車内は人が立って歩けるほど広く、操縦室、戦闘室、機関室に分けられていて、隔壁は16ミリだった。主砲は10センチ可能砲105ミリ、副砲に75ミリ戦車砲。走行試験の結果は悲惨で、実戦投入はされずに、1944年バーナーで解体された。そんで次がお医者。これは、三菱が持ってた公式図面です。主砲は92式10センチ可能砲105ミリの回収型。副砲に1式47ミリ戦車砲。装甲圧は、砲塔前面、側面、後面はともに200ミリ、車体前面200ミリ、車体側面35ミリプラス75ミリ、車体後面150ミリ、車体上面30ミリ、車体底部20ミリ。終戦直前に試作1車両が完成し、相模陸軍造兵廠で試験を行い、保管されていたが、分解されて満州に送られる前に終戦を迎えた。極めて重い自重を支えるための新型喧嘩装置が開発された。ただし、この超重戦車計画にはプラモデルメーカーのファインモールド社が新設を立てていて、100トンは実際に作られた試作車の車体部分のみの重量であり、製作されなかった、アルイハミ搭載の砲塔を搭載した完成状態の予想重量が150トンだったとされる。また、同社は100トンと120トンの2種類があったというのは、情報の錯誤であり、両社は同一の車両だったと考えている。さらに、ファインモールド社によれば、主砲は、従来説の92式10センチ可能砲の回収型ではなく、96式15センチ榴弾砲 23.6 口径 149.1mm の回収型を、主砲塔に装備予定であったとされる。お医者の15センチ砲がおそらくリベット接合車体の M3 スチュアート系戦車を、バラバラに吹き飛ばす死者の映像が残っているとされる。超重戦車については以上です。続きまして、砲戦車だぜ。はい、砲戦車です。まずはジロ車から。ジロ車には2つのバリエーションがありました。
名称の由来は、試作を発注された三菱重工業が自走砲の字、救護式重戦車の呼称炉を組み合わせたことから、ジロ社は、前述の救護式重戦車の車体を改造し、大型の戦闘室を設け、96式15センチ榴弾砲、また波及2式10センチ可能砲を搭載した。エンジンは BMW 水冷直列6気筒290馬力ガソリンエンジン。25キロで走れたが、時速40キロの歩兵部隊に追いつけないことから没になった。1942年末、または1943年前半までには車体が完成し、15輪、または10輪どちらも搭載できる汎用性があった。旧2式10輪を搭載したジロ車が、伊良湖射撃場での射撃試験に成功している。また、ジロ車とは別に救護式重戦車の車体にしか式12センチ速射可能砲を搭載したものがあり、それがこれ。この自走砲については詳しいことはよくわかってないんだぜ。この、立山飛行場でアメリカ軍に撮影された写真だけが残っているんだぜ。ちなみに、しか式12センチ速射可能砲は口径120ミリ30口径長、初速530メートル毎秒のフランス、シュナイダー、カネー社の砲。ジロ社の話に戻るけど、深くは5度、仰角は30度、左右車階はそれぞれ18度。旧2式10センチ可能砲の初速は765メートル毎秒で旧5式波光榴弾 15.91 キロを用いて5000メートルから普通コンクリート30センチを貫通した。また、旧6式15流の初速は540メートル毎秒で36キロの榴弾を用いて7000メートルで普通コンクリート30センチを貫通した。対戦車としては重量 21.04 キロの3式閃光榴弾を射撃でき、貫通威力は150ミリだった。貫徹能力すごいじゃん。まあ、目標物がわからないけどね。もしかしたら、この普通コンクリートってやつかもしれない。まあ、逆に榴弾で走行圧150ミリも貫通できないか、わら。じゃあ次。一式砲戦車ホニ1です。ホニ 1? そう。ホニは3まであるから。ホニ1は、キハの車体に90式野砲を搭載したもの。90式野砲は初速683メートル毎秒、走行貫徹能力は、通常の一式鉄鋼弾を使用した場合は射距離1000メートル、約70ミリ、500メートル、約80ミリ、タングステン、クロム鋼弾の特攻を使用した場合は1000メートル、約85ミリ、500メートル、約100ミリであった。合計は、75ミリです。ホニ1はオープントップで、走行は防準前面25ミリと車体前面25ミリにそれぞれ、16ミリの増加走行を施し、51ミリとなっている。深くは15度、仰角は25度。左右22度の車階を持った。1941年に正式化されて、実戦に参加して M4 駐戦車を正面撃破したこともある。はい次。ホニ2。ホニ2は、正式名一式10センチ自走砲で、91式10センチ榴弾砲をキハの車体に搭載したもの。車体はホニ1と全く同じ。91式10センチ榴弾砲は105ミリで、初速454メートル、毎秒、榴弾砲といえども鉄鋼弾が撃てた。鉄鋼弾の場合、走行貫徹能力は射距離1000メートルで70ミリ、500メートルで76ミリ、100メートルで83ミリ。3式閃光榴弾、多弾、の場合では射距離1000メートルで120ミリ、500メートルで80ミリであった。走行は25ミリにとどまった。ホニ1と合わせて138両が生産された。1000メートルで120ミリ貫通ってマジ？ウィキペディアに出てたから、その出典読まないとわかんないなぁ。次は2式砲戦車ホイです。ホイは1937年から開発が始まり、1942年に正式化。量産は1944年の30両にとどまり、実戦には参加していない。主砲は99式7センチ半戦車砲。走行貫徹能力は、ベースになった41式3砲の数字で、射距離100メートル、50ミリ、500メートル、46ミリ、1000メートル、43ミリだったが、初速が41式3砲より速い443メートル毎秒だから、こちらの方がやや走行貫徹能力は大きい。また、41式3砲用の2式閃光榴弾、多弾は、走行75ミリから100ミリを貫通でき、連合軍に露獲された、2式閃光榴弾と思われる成型作薬弾は、マチルダ2歩兵戦車の前面走行を貫通している。割と強い。そうだね。マチルダ硬いよね。お次は、3式砲戦車ホニ3。何これ見た目強そう。かっこいいよね。3式砲戦車ホニ3は、1943年から7センチ半砲戦車砲として開発された。当初より対戦車戦闘を主眼に置いて開発された日本初の砲戦車で、本土決戦時には3式中戦車チヌと共に運用することになっていた。キハの車体に、密閉式の七角形の戦闘室を設け、チヌと同じ3式7センチ半戦車砲を搭載した。
装甲貫徹力はチヌと同じで、通常の一式鉄鋼弾を使用した場合は距離1000メートルで約70ミリ、500メートルで約80ミリ、タングステン、クロム鋼弾の特攻を使用した場合は距離1000メートルで約85ミリ、500メートルで約100ミリだった。実戦には参加していません。いつもの、本土決戦用に温存されました。次は4式15センチ自走砲ホロです。見た目強そう。またかよ。4式15センチ自走砲ホロは、旧式となった38式15センチ榴弾砲を自走化させたもの。車体はチハを改造したもの。方向以下は左右3度、各10度行各20度。終戦までに25両が生産された。フィリピンでアメリカ軍と戦って、これを撃退している。その時、ホロは相手と200から300メートルの距離で戦うことを余儀なくされて、砲撃の後すぐに陣地転換をし、また砲撃するという機動戦闘をしたらしいぜ。これ綺麗にしてあげたい現存するホロ。使用弾種は波光榴弾、旧2式榴弾、11年式榴弾。代用弾は訓練で使うから除外。38式15センチ榴弾砲は口径は 149.1 ミリ、初速275メートル毎秒。米軍戦車を正面から撃破できる貴重な戦力として重宝された。ホロについては以上です。次は姿勢4式12センチ自走砲ホトだぜ。車体はチハを使い、主砲は38式12センチ榴弾砲を用いた。オープントップ。試作車両数は1両。1944年に開発が着手され、完成は1945年5月であった。機能試験の結果は良好で、対戦車戦闘には多弾を使うことになっていた。38式12センチ自走榴弾砲は初速276メートル毎秒、砲身長1440ミリ。弾種は、波光榴弾と硫酸弾を用い、対戦車用に多弾の使用が想定されていた。画像これしかないのか。あんまり詳しいことはわからないやつですね。じゃあ次。姿勢4式7センチ半自走砲。最大速度48キロって速いな。1944年3月に完成。陣地転換型。重量 8.5 トン、最大走行厚波20ミリ、車体は5式軽戦車、主砲は2式砲戦車砲のものと同じ99式7センチ半戦車砲。走行貫徹能力は、ベースとなった41式3砲の場合鉄鋼弾で射距離100メートルで50ミリ、500メートルで46ミリ、1000メートルで43ミリ、多弾で75ミリから100ミリ貫通できた。ただし、こちらの方が初速が速いため、貫通力がやや高いと思われる。この説明は、ホイの時もしたな。したね。で、背についてはネット上に写真が全然なくて、持ってる本に載ってたやつをあげています。まだまだ知らないことが多いので、本など買って勉強します。じゃあ、次は姿勢7センチ半対戦車自走砲など。この画像はワールドオブタンクスの時も使いましたね。車体は4式中型装機化車、主砲は1号車はボフォース車の75ミリ高射砲を対戦車用に改造したもの。2号車は88式75ミリ亜線高射砲を改造して対戦車用にしたもの。88式75ミリ亜線高射砲は、初速720メートル毎秒で、砲身も軽量なものであった。NATO の最大走行厚波12ミリ、最大速度は40キロ。重量15トン。1944年12月に1号車が完成し、翌年5月に2号車が完成している。走行貫徹能力は、1944から1945年作成と思われる陸軍大学校研究部の資料によると、距離300メートルで118ミリ、400メートルで115ミリ、500メートルで112ミリとなっている。また、陸上自衛隊幹部学校戦士教官室の所蔵資料である、近衛第3師団の調整資料、現有対戦車兵器資材効力概見表によると、7センチ半速射砲の鉄鋼弾は、射距離1000メートルで、100ミリとなっている。括弧射撃対象の防弾鋼板の種類や鉄鋼弾の弾種は記載されず不明。こんなもんかな。次は姿勢5式47ミリ自走砲ホル。ホルは1945年に試作1両が完成した、小型の対戦車自走砲で、旧5式軽戦車を車体に用い、主砲は1式47ミリ戦車砲の改良型、姿勢47ミリ単戦車砲を搭載した。これは、ケホの主砲にも使われる予定だった。まあ、あんまりよくわかってない車両だから、実装はまずないと思いますが、ベースの1式47ミリ戦車砲は、初速810メートル毎秒で走行貫徹能力は1式鉄鋼弾の場合、200メートルで第一種防弾鋼板72ミリ程度、特攻の場合、200メートルで第一種防弾鋼板79ミリ程度。よくわかってないことだらけなので次。次は単12センチ自走砲。これは海軍の戦車です。海軍か。海軍。そうだよ。
海軍単12センチ自走砲は地破壊を車体に用いて、艦載砲の単12センチ砲を搭載したもので、少なくとも佐世保に4両、横須賀20両あった。単12センチ砲は、商船に搭載された。初速は290m/秒、弾種は榴弾のみ。装甲貫徹能力は低く、弾道挺進性は良くない。ほん。もちろん実戦には投入されていない。こんな感じ。なるほど。次は海軍超12センチ自走砲。また海軍。キングジーハー。お。海軍超12センチ自走砲は、車体に地破を使い、主砲は10年式12センチ広角砲。1945年に試作車が完成している。この主砲は沿岸砲として使われていて、口径120mm、初速820m/秒、有効射程 9500m と良好な性能を持つ。弾丸重量 20.4kg。砲は剥き出しの状態なんだな。そうみたい。これで砲戦車は終わりだぜ。次は、対空戦車。前走機車搭載型キトから。キトは、車体に97式系装甲車テケを用い、機関砲には1938年に正式化された98式 20mm 高射機関砲を用いた。発射速度は実用120発/分、理論上では300発/分。俯瞰は5度、仰角は85度。初速は950m/秒で、弾種は曳航自爆榴弾。しかし、機関銃に防銃をつけることが難しく、安定性も悪く、防弾、装甲、装砲から見て車体が小さすぎて採用は断念された。キトについては以上です。次は姿勢対空戦車タセ。実写の写真がなかったので、プラモデルの写真を使わせていただきます。上の URL は掲載ページです。前述のキトの経験を踏まえ、1941年から対空戦車の開発が開始された。略符号タセは単装機関砲搭載戦車の略。98式系戦車を車体に用いた。あ、タセの画像ツイッターにありました。日本軍戦車ボト様、いつもありがとうございます。機関砲は98式 20mm 機関砲をもとに、姿勢補給砲に型が製作された。移動速度は 50km であったが、射撃試験の結果降参誤差が2倍になっていて、また不要のやりにくさの改善の必要や、射角と砲手の姿勢を対応させなければならない、という欠点が明らかになったため、1943年3月不採用となった。次は姿勢対空戦車装機。多世車の失敗で、対空戦車計画は断念されず、2式 20mm 降車機関砲を連装とすることで航空機に対抗するというアイデアが掲げられた。ベース車体は95式系戦車。発射速度は毎分300発。砲火によっては360度旋回が可能。有効射程は2000メートル。最高速度は50キロ。次は、M19AH 自走降車機関砲。戦後、陸上自衛隊が1953年から1979年まで使った、アメリカ軍の自走降車機関砲。車体はチャーフィー。M240mm 機関砲2門搭載。発射速度は1丁につき毎分120発。初速881m/秒、移動速度は 56.4km。次は M42 自走降車機関砲、ダスター。車体はブルドッグ、砲は66口径 40mm 連装対空機関砲 M2AH。初速 880m/秒、俯瞰3度、仰角85度、1門あたり120発/分。以上で対空戦車終わり。次は内科艇？最初は特に式内科艇神。特に式内科艇は、1942年に正式採用された水陸両用戦車で、主砲は前期型の場合、94式 37mm 戦車砲、または98式 37mm 戦車砲。後期型の場合、一式 37mm 戦車砲1門、一式 37mm 戦車砲は初速 785m/秒、装甲貫徹能力は 200m で 55mm、括弧第1種防弾鋼板、32mm、括弧第2種防弾鋼板、500m で 46mm、27mm、1000m で 34mm、21mm。フロート付きの場合、重量 12.5 トン。フロートなしの場合、9.15 トン。陸上では速度37キロ。水上では 9.5 キロ。走行は6から12ミリ。外人が公開したビジュアル。フロートなしなんだな。ゲームではフロートはつけないのかな？まあこんな感じです。次。次は特産式内科艇価値。特産式内科艇は、一式中戦車をベースに改修したもの。走行は10から50ミリ、陸上の速度は32キロ、水上は10キロ。主砲は一式47ミリ戦車砲。初速810m/秒、貫通力は100メートルで55ミリ程度。紙は、上陸から陸上行動可能となるまでに30分はかかっていたが、価値はそのまま陸上での行動が開始できた。実戦には参加していない。終戦時に横須賀に20両配備されていた。こんな感じかな。
海軍が戦車作ってるってなんか面白いな。まあ陸軍と海軍は仲悪かったからねー。これで内科帝は終わりだぜ。次は、その他。無反動砲とロケットとロケット。ロケットばっかりじゃねえか、わら。では一つ目の60式自走無反動砲の紹介です。完全に可愛い。おっそうだな。60式自走無反動砲は、1960年に正式化されてから2008年まで、陸上自衛隊で使われていました。生産台数は253両。主砲は60式26口径106ミリ無反動砲。装甲貫徹能力は詳しい数字はわかりませんが、少なくとも400ミリ以上。装甲はアルミ合金で、極めて薄い。運用方法は、一撃離脱。再装填には、搭乗員が車外に出る必要がある。そのため、発射レートは1門につき1発毎分。試作車は、三菱と小松が作ったが、三菱が61式戦車に本腰を入れ始めると、小松の案が正式採用された。車高は極めて低く、1.38 メートル。射撃時は砲を昇降させて、砲だけを遮蔽物から出して射撃することが可能。最高速度は55キロ。ちなみに、小松が作った試作車両にはこんなのもある。これは、60式106ミリ無反動砲が用いられる以前、105ミリ無反動砲の命中率がいまいちであることから、砲の数を増やしたもの。この無反動砲だと、装甲貫徹能力も200ミリ前後で時代遅れだった。脳筋かな？わらわら。じゃあ次は、67式30型ロケット弾発射機。後ろからの画像になります。これは実装の可能性が極端に低いですが、わら。生産数は48両。4トントラックに68式ロケット榴弾を搭載したもの。発射レールは水平方向の旋回は行えないが、仰角の調整のみ行える。最大射程 28km。車体の最高速度は 70km。発射シーンは残念ながらありません。さて、次が最後の車両になります。最後の車両は、75式 130mm 自走多連装ロケット弾発射機だ。名前投げー。お疲れさんです。主武装は、30連装ロケット弾発射機。弾薬は、75式 130mm ロケット榴弾。三菱が製作。最高速度は50キロ。俯瞰は取れず、仰角は50度。旋回角は左右50度ずつ。最大射程は約14500メートル。発射速度は、約 2.5 発毎秒。30発を12秒で打ち切ります。この車両は、幸運なことに射撃シーンが両つべに上がっているので、この動画でご紹介します。それでは、どうぞ。はい、いかがでしたでしょうか。とても、いいです。すごい、語彙力が、おっそうだな。そんなわけで、ゴーサンダーに実装できそう、あるいは実装してほしい車両の紹介でした。どんなツリーが来るのか楽しみだな。まあ、がっかりする部分が多いと思うけどね。そういうこと言うなよ。楽しみな部分もあります。もちろん。例えば、特攻とか多弾とかの強力な弾種の実装。あるいは、ロケット弾の実装はあるのかとか、無反動砲はどうなのかとか。旧軍だけじゃなく自衛隊車両ももちろん楽しみですね。皆さん長い間、この動画を見てくださりありがとうございました。もちろん、ゴーサンダーに日本陸軍が来たらゴーサンダーで戦車やりますよ。お楽しみに。それでは皆さん、ご視聴、ありがとうございました。